高松良とは、地方競馬の岩手県競馬組合、水沢競馬場、佐藤正彦旧社所属の騎手である。勝負服の服飾は青、道白星散らし、袖白日本林。岩手県北上市出身、血液型大型。地方競馬教養センター騎手家庭第79期生。2004年3月31日付で、地方競馬騎手免許を取得。 同年4月18日、水沢競馬第5競争、ガニエルプルミエデレース初起場同年9月20日、森岡競馬第2競争を谷野ローザロッサで優勝し、93戦目で初勝利を挙げる。2005年12月5日、水沢競馬第10競争の第29回、シルバーステッキ賞をマクロプランナーで優勝し、特別初勝利。 2006年3月20日、高知競馬場で行われた第20回全日本、新人王走派戦に出場。2007年7月29日、水沢競馬第4競争を、北海シュガーで優勝し、地方競馬通算100勝達成。2008年12月31日、水沢競馬第1競争を、タイムウィズ号で優勝し、地方競馬通算200勝達成。 年々、成績を上げてきている。2012年1月24日、村上佐伯町教師の引退に伴い、佐藤正彦旧社所属となる。地方通算成績は8045,673勝2着751回3着843回、勝率8.4%、連帯率17.7%。岩手競馬のオフシーズンには、 他地区の競馬場で期間限定騎場を行っている。ありがとうございます。